あ、なにコンペ前日はラウンドワン。面白い。でも順位変わんないですよ。順位変わんないからいいと思うんだけど。こんにちは、クライミングチャンネルです。今日は、原由紀選手にお越しいただきました。よろしくお願いします。ここに来るといつもみんな緊張しちゃうんだよね。まあこのインタビュー企画っていうのは、はい、クライミングチャンネルのインスタグラムのアカウントで、はい、トップクライマーにどんなことを聞きたいですかっていうアンケートを取って、その回答をもとに、はい、いろんなことを聞いていきたいと思いますんで、はい、さお答えいただけますでしょうか。はい、できる限りは。はい、よろしくお願いします。結構ぶっ込むから早速なんですけども、今はリードとボルダーどっちに重きを置いて？そうですね、まあリードですね。僕はリードです。まあボルダーもやってますけど、まあ、やっぱいい成績出るのがリードなんで。みんなそうだよね。その得意と好きは違う。そうですね。で次はジャパンカップ、リードジャパンカップがある。まあ、その前に SGC スピードがあります。スピードは僕はあれです。ぶっつけ本番。ぶっつけ本番。いやマジで記録取ったことないんですよ。マジで本当にないんですよ。じゃあフォーマットとかも全然わかんない、ね。見たことない。なんか動画送られてきて結構。これはちょっとだけボルダージュがいいんだから違うでしょ、勝手が。とりあえず記録だけど。じゃあ、クライミングを始めたきっかけは何ですか？僕はそうっす、なんかちょっとアミューズメント施設、ラウンドワンとか、うん、そういう施設があって、なんかそういう施設にちょっとした壁があって、そこ登ってて面白いなと思って、うん、それは地元？地元ですね、地元です。地元はどこなの？春日部なんですけど、まあ、ちょっと離れて岩槻のところに、うん、まあ、そういう施設があって、遊び時っていうところ施設なんですけど、遊び時あって、そこでやったのがいつ頃？3年生ぐらい、小学校3年生とかですかね。ああ、じゃあもうクライミング始めて13年生だ、14年だ、3年ぐらい。そう、それぐらい経ちます。結構やってるね、クライミング一つ。いや、陸上だったんで、中学の頃は。あ、そうなの？そうなんです。部活は入らなきゃいけない。入らなきゃいけなくて、でその中でも陸上を選択しちゃって、土日とか休めるんで、まあ、陸上部で中長距離、たまに短距離やってましたね。コーディネーション系が苦手です。動きの連動性を高めるためにはどんなトレーニングが有効でしょうか？え？コーディネーションですか？うん、でもコーディネーションはもう慣れる感覚ですからね。うん、動きの連動性を高めるには、もうそれこそスピードと同じものになるんじゃないですか。あ、感覚をつかんで反復練習。反復練習、もうコーディネーション系、ランジだったらランジ系をやるとか、うん、飛ぶ系はもうそうじゃないですかね。 あとはもう脚力をつけるか。脚力？上に飛ぶランジであったら、うん、コーディネーションもなんかいろいろあるんで、うん、手で引くコーディネーションだったり、走っていくコーディネーションだったり。そう、全部苦手だったらどうするんだよね。全部苦手だったらもうコーディネーションは諦めない。諦めない辛辣だな。価値を強くするトレーニングは何ですか？価値は僕価値めちゃめちゃ苦手なんですよ。価値は何だろう、もうビーストメーカーじゃないですか。ビーストメーカー？ビーストメーカーで頑張る。そうです、まあ、6ミリとかこの辺で鍛えるしかないんじゃないですか。あれ普通に持つだけ？どういう風に使えばいいの？なんか僕はあんまやんないですけど、結構しんちゃん、野村しんちゃんがやってるのはビーストメーカーってぶら下がって何秒耐えれるかとか、うん、あと片手になれるかとか、うん、まあそれはちっちゃい6ミリなんですけど、10ミリとかあるよ、全然いいんで。10ミリはまだまだ僕、うん、そっから始めていけば、あとはもう勝ちの課題をやるとか、うん、勝ちトレっていうのがプロジェクトもやるんですけど、プロジェクト行けば勝ち強くなりますけど。なるほど、勝ちトレーニングするためにはプロジェクトに行けば、そうですね、プロジェクト行ったら勝ち強くなります。だそうです。レスト日は何をして過ごしてるんですか？家でゴロゴロしてたり、あとは結構遊びに行っちゃいますね、僕は。飲みとか。飲みとかになっちゃいますね。お酒好きなの？酒はまあ好きです。意外だね。コンペってもうさ、ほぼさ、はいはい、いっぱいある時期だったり、街だったり、宿泊とかあるじゃん。それでも、全然飲むの？さすがに前日は飲まないですけど、うん、あんまり気にしないですね。そう、飲みすぎなければ大丈夫かなと。あ、結構飲みすぎちゃうことあるんだ。飲みすぎちゃうことはまあ結構ありましたね。最近ないですけど。何やらかしたの？失敗なんですか？なんかやばいことやったの？まあなんか記憶なくなっちゃうんですけど。一回その本ジムの忘年会で言われたのは、
かすごい、なんだろう、元気になるとパリパリ状態になる。パリピ状態になっちゃうの、羽田くんが。らしくて、あと、そうです、ワールドカップのなんかスロベニアでアフターパーティーとかも、しんちゃん、篠村くんから聞いたんですけど、うん、普通になんか DJ やってる横で踊ってる。羽田くんが。そういうのが。羽田くんが。動画とか写真とかあれば面白いね。これ羽田くんに聞きたい人いるかもね。ランジのコツって何ですか？僕は結構ランジなんですけど、最後まで足残すことを意識してるんですよね。おお、なるほど。だからなんかただ単にピョンと飛ぶんじゃなくて、もう最後まで書き込んでから飛ぶみたいな。おおおおお。だと壁と近くなるし、距離感も合わせやすいんですね、僕は。なるほど。最後まで足残す意識。残す意識ですね。ランジとはいえ。なんかもう最後まで、例えば左上右下だったら、足が左上右下だったら、うん、左をなるべく残して飛ぶみたいな、最後まで残して飛ぶみたいな。で、あわよくば本当に残っちゃうみたいな。たまにある、たまにあります。まあでもそれでもいいもんね。そうです、それだったらまあ全然いいんで、うん、じゃあランジのその意識的な部分は足を残すんだけど、ランジのトレーニングとかっていうのはあるの？トレーニングはしてないっすね、ランジの。まあもう本当に課題ですね。もうランジ、ランジが出てきたらそれをやるみたいな。仲のいいクライマーは、仲のいいクライマーは、まあそこにいる。まあいつもね、その仲のいいクライマーを聞くと、そこにいる人を答えるんだけど。他にまあ普通に野村くんとか、あ、まあ今静岡に行っちゃったんですけど、小日向くん。あとは今リードのペアの本間くん。まあなんか結構年齢が近いメンバーはみんな、うん、まあ小型、バッチとかもそうだし、ほとんど、うん、田中は結構その下の代の子たちと結構いろいろ一緒にやってるイメージがあるんです。そうですね、そうですね。まあ、この間ね、某に聞いたら、先輩、一緒に話したいんだけど、怖い人多いからな、みたいな感じで、こんな感じで言ってたんだよね。そうなの、そうなの。いや、僕たちが、その後輩だった時、うん、僕らが下段世代だった時は先輩怖かったですか？怖かった。ああ、でもあれだね、愛ゆえの今一番怖い人だよ。今でも僕らがだいぶ結構そうね、肌の上の方になってたんで、まあ怖い人はいないっす。コンペ前のルーティーンがルーティーンあれば教えてください。コンペ前のルーティーンですか？まあコンペ前は僕は結構食べますね。食べますか、ね、ああ、そう、なんか噂によると本間大成と花くんはめちゃくちゃ食う。いやでも大成は尋常じゃないぐらい、大成が本気出したらもうほんまでもう吐きます。普通は僕は吐いちゃいますね、っていうぐらい食べます。マジで。でも花くんもコンペ前は食う。コンペ前は食べるようにしてますね。なんで？いや、なんか食べた方が特にリードに関しては持久力が持つんですよね。ボルダーもなんか力が出るような感じして。コンペ前ってどういう風に調整してるの？前日は登らないとか。ああ、まあそうですね、前日は指革がなくなっちゃうんで登らないですね。わかんない。じゃあコンペ1週間前から 何をするの？例えばじゃあボルダーのコンペ出るとして、はいはい、何日前から登らないの？前日だけ登らないの？2日前か3日前かですかね。2日前か3日前、3日前ぐらいには、まあ、まあ今回の BJC は、うん、前日だけでしたけど、うん、じゃあ2日前にじゃあクライミングやめて、はい、その間はどうしてるの？もう運動はしない、完全に運動はしないです。あ、でもする時もありますね。うん、ランニングとか。ランニングっていうか、まあ普通に運動っていうか、うん、みんなで遊びに運動っていうの？何の運動？遊ぶ？どういうこと？ランドワンとかのスポッチャー行けば卓球とかいろいろあるじゃないですか。あ、なるほどね。そういう運動ですね。あ、なにコンペ前日はラウンドワン。面白いな。面白い調整だね。でも意外になんか体を動かしてた方が調子よかったり、そのワールドカップとかはやっぱどうしてもそういうのがないんで、ラウンドワンはね、普段けど普段何のシューズを履いてるんですか？僕はスポルティバさんのパイソンを履いてます。お、パイソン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 です、パイソンです。これパイソン結構あれね、もうだいぶ前だよね、これ日本に入ってきた。そうですね、もうそうですね、日本で初めてパイソンを入ったのが渡辺和馬さんっていう。なんかそんなこと昔噂で聞いたけど、これはもう ルートもボルダーも両方ともパイソンで。そうです、ルートもボルダーもそれで行ってますね。パイソン、そうです、昔から履いてるよね、パイソン。ずーっと履いてないよね。
最初は510の 5X ってやつだったんですけど、うん、でもまあなくなって、なくなったね、でいろいろとこうたどり着いた結果 Python になりましたね。 Python の何がいいの？なんか僕多分柔らかい靴で慣れすぎちゃってて、うん、柔らかい靴じゃなきゃダメなんですけど、何がいい？結構オールラウンダーな気がするんですよね、うん、全体。あ、そうだよね、Python、うん、柔らかい靴の方が好きなんだ。柔らかい靴の方が、まあ硬い靴もちょっと履いたことあるんですけど、うん、なんかルートやって、ボルダーはいいんですけど、ルートやってるとなんか弾かれる感じがあって、うん、あ、余計力入っちゃう。うんですね、手に力が入っちゃう。手に力入っちゃう。全部がコンプッションなんで、なんか柔らかい靴の方が好きですね。コーディネーションとかも Python で全然やる。あ、全部、Python でもあれだよね、結構伸びるから。あ、もうきつめに履くよ。そうですね、ちっちゃいのを履いとかね。練習は緩くてもいいんですけど、本番用はちょっときつめの履いて、うん、これ本番用？これは練習用です。練習用、練習用です。サイズいくつ履いてるんですか？36です。36、結構いってるね。で、こっからさらに攻めるんだ。本番は35履いてて、わあ。でもそれでもやっぱ自分の足型に合ってきちゃうんで、うん、最終的には。どんなチョーク、何のチョーク使ってますか？東京粉末。あ、東京粉末。東京粉末の何使ってるの？僕ボルダーの時は最近出た RX っていう形状のやつまで使って、ルートはエフェクト使ってますね。赤いやつかな、エフェクト最初に出てるやつ。うん、分かる。あれはなんか結構東京粉末でこうなんかいろんなブレンドするしてるけど、そういうのはやんない？一回やりましたね。なんかスピードっていう青いやつとブラックを、うん、ブラック混ぜてっていうのやったんですけど、結局エフェクトがいいなと。おお、エフェクトだけでやってんの。アレックスだけ？アレックスだけです。あとブーストっていう、ブースト、あ、そう、あれはあれはルートとボルダーどっちも使ってますけど、あれは結構下地みたいな。そうですね、なんかあれつけて、まあ液晶つけて、でチョークつけると塗った時にもなんか若干残ってるんです。お、僕ぬめり手なんで。あ、肌くぬめり手。ぬめり手です。おー、ぬめり手にはブースト、アレックス。ぬめり手は結構東京粉末は合うと思います。俺も東京粉末。あ、そうなんですか。隠れ隠れ東京粉末かな。この間の BJC、はい、ジャパンカップ、はいはい、あれは自分的にはもう満足？満足ではないんですけど、でもかといって上がれるかって言ったらそうでもないかな。もうなんかまあまあ欲を言っちゃえば一冠はしたかったかなって感じですね。まあ一冠すればでもめちゃめちゃ上がるんで。そうだよね。そうかも。そうだったよね。あれちょっと見たけど、そうなんですよ。一冠した瞬間にもう一桁台に入るんで、ワンチャン決勝みたいになるんで。ワンチャンがあってね、これすげえ笑ってるけど。セッターだからね。セッター2冠か、2冠のゾーンで続かないんだと思って。2冠はもうトマークだけでしたね。そうね。今回ジャパンカップなんかさ、今までと違うとことかあった？変化という変化はないんですけど、ただでも年々課題がどんどん悪くなってきてるような気がしますね。なんか去年から結構準決勝が締まり始めて、うん、時間で通過みたいになってきて、ね、その前の年は僕決勝残ったんですけど、うん、その時は3冠で通過。あ、その見てた。なんて見に行った。予選も4冠みたいな。おお、まあまあ、年々難しくなってってる。だんだん難しくなってってますね。じゃあもう来年はあれ0冠で、ここだアテンプト、ボーナスのアテンプトされる。ゾーンゾーンです。じゃあ羽田くんの今後の目標を教えてください。はい、今後の目標ですか。まあとりあえず今年ですかね。まあ、僕多分リードがメインになるんで今年は、うん、まあリードで、そうですね、また年間10位以内取りたいですね。なるほど。表彰台とか乗ったら、はい、じゃあもう一回来て。ああ、いいですか。じゃあ最後に、あの次インタビューこういう人してほしいとっていうのは、こういう人誰だろうな、この人のあれこれ聞いてみたいとか、この人のトレーニング何なの？ちょっと聞いてみたい。ああ、まあ、尾形とか。尾形よしゆき。尾形、まあ、しんちゃんもちょっと興味ありますけどね。あれはちょっとみんなちょっと興味ありね。ちょっと興味ありますけどね。野村慎一郎くんは、なんか、いろいろと興味ありますね、トレーニング。なるほど、ちょっと聞いてみたいことはありますね。要検討だね。そうですね。じゃあしんちゃん次よろしくだそうです。よろしくお願いします。じゃあ今日はありがとうございました。ありがとうございます。またじゃあぜひ表彰台に乗ったらまたお越しください。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。